パン食べた。パンなかったから米食ってる。いいよ、ゆりくん食べな。なりくんおにぎり食べてからね、これね。お約束ね。いいよ、ゆりくん食べな。油焼いてんの？プチプチって作ってくれてんのよ。だって天国行ってないよね。そうだね、悪さしかしない。